どうも D チャンネルです。先ほどですねスーパーに行ったらこちら豚のバラ肉のブロックがですね安売りされてたんで買ってきまして、まあやっぱね豚バラ肉見たら角煮が食いたいなってことで、こちらの鍋に入れてですね角煮を作ろうかなと思ったんですけども、それと同時にスーパーでですねこちら生姜もですね非常に安く販売されてたんですよ。これ1個で98円でしたからね。で生姜を見たら生姜を見たで生姜焼き食いてえなとも思いまして、でも豚の角煮も食べたいということで、豚の角煮に、生姜の風味をだいぶ増し増しにした生姜焼き風豚の角煮っていうのをちょっと作ってみようかなというふうに思います。というわけでまずは下茹でからやっていきたいと思います。こちら圧力鍋ですね、ここに豚バラ肉を沈めまして、でこちらもう初っ端から生姜をもう一ブロックぐらい加えちゃいます。これはもう臭み取りのためのやつですね。でひたひたにかぶるぐらいの水を注いで、そして蓋をしてこのまま1時間ほどですね圧をかけて、だいぶねトロントロな感じに仕上げていこうかなと思います。はい、圧をかけて圧を抜いたものがこちらになりますと。うわすげえ、もう限りなくねふるんふるんでございますよ。そしたらですねこれを一旦別の容器に移します。あ、この入ってるのはですね付け合わせで一緒に煮込む大根を下茹でしておいたものです。豚肉入れて圧入れた段階で大根茹でるなら一緒に入れろよって気づきましたけど、まあ別鍋でいいかってことで、そんでこの豚バラ肉の脂がたっぷり出てるこの茹で汁でそのまま味付けの煮込みやるとちょっと黒くなると思うんで、こちらのスープは別で取り出しておいて、まあ後で冷やして油を取り除いて、豚の旨味がねたっぷり出てるんで、もうこれ適当に野菜煮込んで味噌入れたらもうそれだけで肉のないうまい豚汁とかできますからね。でこちらの空いた鍋に先ほど取り出した豚肉とあと大根を戻します。でこの生姜取り出して、で水をザッパーンと入れて、で味付け醤油これたっぷりで、他の旨味成分を加えると相乗効果でより美味しくなるんで、昆布とかカツオの旨味が加わる白だし、これをちょろっとで、みりん、まああんま甘くしたくないんでこれもちょろっとで、あくまで醤油の角を取るぐらいでとどめておいとってるです。でこれで再び蓋をしまして圧をかけていきます。この段階では生姜は加えません。生姜焼きで学んだんですけど、生姜はねやっぱなるべく最後の方に入れた方がより生姜の風味は際立つんで、ここはね味付けに専念してもらいたいと思います。味付けに専念してもらいたいって誰に対して言ってんだ。さあ再び圧がかかってまいりました。もうすでに具材はもう火が通ってて柔らかい状態なんで、もうここは軽めに10分ぐらいの圧でいいかなと思ってます。そして圧をかけ終わって一晩放置して冷ましておきました。そうすることによってね味がよりグッと染み込むと思うんで、それでは中身の方はどうなってるのか、オープン。おお、あやっぱり下茹でしてるからそんなに油出てねえな。あーでもいいですね、大根とかもうしみしみです。そしたら最後にこれらをガッと煮詰めて温め直すとともに照りをね出していきたいと思います。そのわけで煮詰まりやすいように口の広い鍋に移しました。でこれをまたね一緒に煮込むとうまいんじゃないかってことで、ネギもね、ぶった切って加えてあります。あと肉も切りました。思うけど角煮って最初に煮込む段階で切りますよね。そんなわけで強火にかけましてガンガン煮詰めてまいりましょう。そしたらこれぐらいまで煮詰まったところで、火にかけてる間にこちら、生姜をですねすりおろしておきました。こちらの絞り汁をギュッと加えて、ラストに一気に生姜の風味を行き渡らせたらこれで OK です。仕上げに千切りにした生姜をこんもり乗っけて、こちらが生姜風味の豚の角煮でございます。まあ、本当は針生姜にしたかったんですけど、自分の今のスキルだとこれが限界でした。にしても不器用すぎ。いやもう香りがねめちゃくちゃたまんないですよね。あの豚の角煮の濃厚な香りと生姜の爽やかな香りがもうすんげえ調和してます。でやっぱりねこういった白物にはご飯が欠かせないでしょってことでね、がっつり用意してありますよ。じゃあやっぱね目が食べたがってる豚肉からいきますか。もうすごいね箸で持つのが大変なぐらいねフルンフルンなんですよ。じゃあこれに生姜をちょろっと乗っけて、太いからもう 2,3 本でいいな。いただきます。まず飯な飯、角煮と生
悪魔的に合いますね。もうトロンとね、ホロホロに煮込まれた豚肉のジューシーな旨味に、後からホワって香ってくる生姜の風味、それがね、最後にキリッと締めてくれるんで、くどいのが苦手って方はね、こういう食べ方ならね、いくらでも食べれると思いますね。ご飯も進むわ。じゃあ次に大根いってみますか。大根もね、がっつり煮込んでますからね。おお、中もね、完璧に火が通ってますよ。火が通ってるか。味が染みてますよ。あ、でも、若干生姜の香りするな。いただきます。する。濃厚な木の素朴な味わいに、生姜のね、特有の辛み、それがじわじわ効いてきて、自分こう見えても末端冷え性なんですよ。でもこれはね、今日、靴下いらないかもな。もう豚肉と生姜合わないわけがないんで、こちらの生姜風味の豚の角煮、皆さんぜひとも作ってみてください。